小池百合子東京都知事。ありがとうございます。さあ、それではもう間もなくですね、中継がつながりますので、ぜひこちら左右にありますね。続いて日本橋会場ご参加いただいております、安倍昭恵内閣総理大臣夫人。3、2、1、乾杯。長時間働ければその分儲かるというわけでもありません。長時間働けばその分サービスが良くなるというものでもありません。これからは意識改革、ちょうど私環境大臣の時にクールビズを国民の皆さんせーので、かつトップダウンでですね始めさせていただいた、ちょうどその時のようにですね、働き方に対しての意識改革、そのきっかけにこのプレミアムフライデーがつながればいいなと、このように思っているところでございます。それによって内需の拡大ということにつなげていって、そして日本経済もこれでまた元気になる、みんなが元気になって経済も元気になる、このウィンウィンの状況は大変およろしいのではないかなというふうに思っております。今日のプレミアムフライデー、みんなで楽しんで、そして素晴らしい時間を共に過ごしていきたいと思っております。と言いながら、これから都庁に帰って仕事をします。ありがとうございました。